よいしょ。おお、危ねえ。石がゴロゴロしてる。よいしょ。12時20分、釣り開始。よいしょ。開始5分来ました。あ、綺麗なはい、1匹目。よし。お、なんだ。さてやけど、風が強いぞ。まとめの来た。大きいの。大きいの来ました。よし。手がかり。はい。おっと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 。はい、大きいのかかりました。よっしゃー。マッチに来ました。マッチに来ました。はい、と。結構でかいな。来ました。レンちゃん。おお、ちょっとまずいぞ。でかいのにでかいのがかかるときついな。よいしょ。レンちゃんです。でかいのかかりましたよ。さっきの子だね。
でかいよね。お、さっきのこれ。ちょっと小ぶりですね。